青太郎、ゼータの話聞きたい。ゼータの話な、ゼータの話だ。絶対これアピアでやりたいとこだよな。はい、これがね、新しい風神ゼータです。全身ピンクの、ぷにぷにょぷにょ、スリットティップ。っていうのは嘘で、これはスクールですね。はい、風神ゼータでございます。じゃん。はい、ローラー。これはね、ちょっと一つ前なんで、まあさ、太さとか、デザインはこれで決まってるのかな、こういう感じで。10。まあ、自分が今回担当してるのはハイローラーだけですが、103ml です。で、まあ、アピアさんのサイトにも文章を出しましたけど、なんかね、ロットの進化ってちょっとずつ、ちょっとずつだったんですよ。で、前のより良くなったと思いますって、まあ今までですよ、AD になるまでの、その前のゼータと AD の繰り返しの時は、そのちょっとずつ良くなったっていう中で、確かに投げてると、1投目とかよくわかんないですよね。で、でもなんか散々1日使ったりロケで使って、で、戻すと、あれって感じで、あ、そうか、飛んでたんだなとか、結構軽かったんだなって感じで分かってって感じで、なんかね、面白いもんで、わずかの差っていうのは良くなった時分かりづらいです。だけど、戻すと重いなとか、そういう風な感じで分かるんですよね。重いとか飛ばないとか。だけど、まあ今回、アピアさんが本気だったのっていうか、まあ、裏側知ってる自分から言えばさっさとやれよって話だったんですけど、やっと本気でやった結果、今回はですね、1投目からマジでっていう変化があったんですね。で、とにかく細いんですよ。だから、同じパワーなのに細いので、もう断然振り抜くスピードが速いんですよね。やっぱロットって細さが変わると、もう本当にシャープになります、振り抜きが。で、そうすると、当然、初速が出るんで、反発力も溜まって、で、その反発力をちゃんとね、飛距離に変えてって感じで、まあ、飛んだなっていう感じが、1投目の感想で、まあ、それぐらい、だから1投目、2投目とかで、まあ、使って速攻違いがわかるって、ロットの進化は今までにならなかったですよね。それぐらいでした。で、戻すと、まあ、今度はもう耐えられないレベルで、こんなに重かったっけって、まあ、風神 AD ハイローラーね、僕も6年か7年愛用して、これ以上のロットはないって思ってたぐらいですけど、上を知っちゃうと、ちょっと硬いな、重いな、とか、軽いなって感じになっちゃうんで、まあ、すごいバランス感がいいかなと思いますね。で、今度はその耐久性とか強度ってとこなんかも、まあ、引き続きテストしてるんですが、まあ、理論上とか、なんか、まあ、データ上っていうんですかね、にもそんなに、だから急に脆いとか、だからすぐダメになっちゃうってことでもないらしいんで、それぐらい、もうね、今回、トーレさんがめちゃくちゃ本気だったんですよ。カーボントーレなんですけど、まあ、いろんなメーカーのね、カーボンがあるんですが、トーレさんが、ね、もう最先端、汎用品として最先端ですね。宇宙開発用とか、まあ、試験開発っていうのかな。要は流通してない最先端の素材がめちゃくちゃあるんですよ、トーレさんって。だけどそうじゃなくて、一般的に流通して、市場に乗ってるやつで、最も性能がいいってやつを釣り竿に転用するってことに、まあ、僕は会ってないんですけど、まあ、アピアの内社長が東京に何度も来て、トーレの本社、まあ、うちの会社のすぐそばなんで、なんか散々打ち合わせをしてたんですね。で、帰り僕のとこ寄ってもらって、ちょっと喋ってみたいな感じでやってました。だから、ちょっとどうなるかなって感じです。はい。